こんな感じで先っちょが軽くとんがっててひよこのような形してますのでひよこ豆と言われてますが、これは日本ではひよこ豆って言うんですけど、ネパールではチャナ、そしてヒンズ語ではチャナって言います。他にまあ英語ではチックピーズ、ガルバンジョって言ったりするんですけど、食物繊維がとっても豊富で栄養がたくさんあります。豆の中でも割と食べやすい豆になります。たくさんの健康効果期待できるひよこ豆なんですけど、もちろんあの瓶のものとか缶のものとかパックのものとかでも美味しいんですけど、まあ、実際にこの乾燥したものから自分で戻して調理して食べてみるとびっくりするほど味が甘くてとっても美味しいです。だけどひよこ豆の戻し方知らない方、そして戻すのめんどくさい、失敗するんじゃないかと思う方もたくさんいるみたいなんですね。なので今日は失敗しないひよこ豆の戻し方を紹介していきます。季節に合わせて豆を戻すときに失敗しないためのポイントもこの動画の中でお伝えしますので、ぜひとも動画の方最後まで見てください。そして動画が気に入ったらいいね、チャンネル登録もお願いします。ひよこ豆の失敗しない戻し方という動画はすでにアップロード済みなんですが、まだ動画の編集が慣れない時に作った動画で少し分かりづらいのと声もちっちゃいなと感じたので、今回もう一度リニューアルして新しい動画を作ってみました。この動画に対しての感想などあればぜひコメントお願いします。豆自体はね、大豆よりも少し大粒になります。ひよこ豆もいろんな品種があるので、これよりちっちゃめの豆ももちろんあります。戻す方法なんですけど、ボウルにまずひよこ豆入れます。私は量らずにいつも適量使ってます。今日はこの量で戻していきます。大きめのボウルの4分の1ぐらいですね。量的に水を入れます。豆の4倍ぐらいの水が必要になります。今ね、水の温度がまだ30度ないんですね。16度あるかないかぐらいなんですね。で、今日今ひよこ豆濡らしてるのが真夏なんですね。8月の22日になります。夕方は30度ないんですけど、昼間30度ぐらいの気温ある時に水の温度がこのぐらいだと、このひよこ豆がね、戻るのは戻りますけど芯までしっかりと戻らない場合があるので、ここで一工夫をしていきます。お湯を足していきます。お湯を足してもいいし、最初から40度から50度ぐらいのぬるま湯につけても大丈夫です。ひよこ豆をつけた時の水の温度が40度から50度であれば、一晩約6時から8時間ぐらいつけておけば豆は戻ります。豆が戻った時に膨らんで3倍から4倍ぐらい盛り上がってくるので、吹きこぼれないように余裕のある入れ物を使います。この状態で蓋をして一晩このまま寝かしていきますと、明日この豆が膨らんで結構ほとんどこのお湯と近いぐらいのところまで上がってくる、水分の全部吸い取って、そしてこれは真夏の時のひよこ豆の戻し方になりますが、ひよこ豆を戻す時のポイントというのが、できるだけ水の温度を下げないことなんですね。真夏だとこれで温度そんなに下がらないので普通に豆を戻すことができます。日本は夏以外は朝晩寒い日が多いんです。特に家にいない時は家の温度が下がると水の温度も一緒に下がります。冷たい温度の水が豆に浸透しにくく、豆がなかなか元に戻りません。ポイントはね、お湯の温度が下がらないことですね。そのためにあればこういう保温釜、サーモスなど使っていきます。50度から60度ぐらいたお湯につけた豆をここに入れていきます。今日はもう真夏なんで入れる必要ないので、このままで戻していきますが、保温釜、このようなサーモスや魔法瓶など持ってない方は炊飯器使って戻すことができます。40度から50度のお湯につけた豆を炊飯器に入れて、ただ蓋しておきます。保温ボタンは押す必要ありません。そのままでも3、4時間ぐらい温度は下がらないので豆を戻すことができます。
さらに炊飯器も使えない場合は途中で2回から3回ぐらい冷めたらお湯の入れ替えしていきます。はい、そしたらこの豆の方は今日はこのまま一晩寝かしていきます。昨日の夜からつけておいた豆、これで8時間経ってます。そしてほら豆がね3倍以上に膨らんでます。大きさというとこんなに立派に大粒になってます。でもね、こんなに立派に大粒になってても中がねしっかりと水が染み込んでない場合、芯まで戻ってない場合がありますので、それの見方今説明していきますね。まあ、今夏だから大丈夫だと思うんですけど、夏じゃない場合は案外と時間かかってもしっかりと浸透しない場合があります。それを確認するためこの豆を、まあ、上手にできている場合はこんな感じで手でも簡単にほら割れます。こんな感じで簡単に割れて芯までしっかりと水分が通ってます。通ってない場合はこんな簡単にパキッと割れません。これはもう上手に、豆が戻ってるっていうことなんですね。そしたらこの豆今から茹でていきたいと思います。この動画では長くなっちゃいますので、豆の茹で方は次の動画で紹介します。今日も動画の方最後まで見てくださってありがとうございます。動画が気に入ったらいいね、チャンネル登録もお願いします。それではさよなら。また次の動画でお待ちしています。バイバイ。